さあ、ゲートが開いた。各ウマ娘、揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先頭は6番、マルゼンスキー。単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはセイウンスカイ。3番手に4番、マルゼンスキー。9番、ベルコンドルバサー。4番手、それを見るように藤木関。7番、ベルコンドルバサー。追走、下がらくオグリーキャップ。内からカレンちゃん、後からナイスネイチャー。意気揚々と先頭を行きます。6番、マルゼンスキー。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね。先頭は変わらず6番、マルゼンスキー。さすがもの、いいバッチリわよ。まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。さあ、ここから先頭を伺うのは9番、エルコンドルパーカー。気持ちよく逃げている6番、マルゼンスキー。6番、マルゼンスキー。花を進む6番、マルゼンスキー。強い、強すぎる。完全に抜け出した。最終コーナーを曲がって、最初に立ち上がったのは6番、マルゼンスキー。追いすがる9番、エルコンドルパーカー。残り200、6番、マルゼンスキー。リードは6馬身。6番、マルゼンスキー。足色は衰えない。リードを開いていく6番、マルゼンスキー。6番、マルゼンスキー。強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。勝ったのは6